選手の交代をお知らせいたします。流通経済大学附属柏高等学校三好龍太背番号7に変わり清宮勇気背番号2が入りました。川原田優斗背番号16が入りました。背番号16に変わり
ご覧のように船橋市立船橋高等学校対流通経済大学附属柏高等学校の試合は3対2で船橋市立船橋高等学校が勝ちました。ご来場の皆様、ご声援ありがとうございました。